ゃんじゃん。大丈夫。よし。いや、これであと洗って削って塗りゃいいんですよね。こいつを削っといてから洗う。あ、こいつ何塗料落とさなあかんの？いやいや、違う。これを。ああ、富士壺ね。それから。はい。で洗ってってことね。あんまりあれがな、圧がないもんでな。これで汚さんやな。よいしょ。あ、こんにちは。よいしょ。うわ、最悪や。
ーっと